こんにちは。もちもちチャンネルへようこそ。今日はチンゲンサイとカニカマの卵あんかけチャーハンを作ります。あんかけの中にカニカマを混ぜなかったのは誰も食べないからです。カニカマは私しか食べないので仕方なくチャーハンの上に乗っけました。まあ家族みんなが嫌がる気持ちはわかるんですけどね。カニカマ独特の匂いっていうか、カニの匂いじゃなくちょっと本当に作った感じの匂いがするんですよね。でも私は色が綺麗になるので動画に出すなら、まあ、どうせなら入れようかなっていう感じです。私はあんかけが本当大好きなんです。こうすると苦手なお野菜もたくさん食べれます。よければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。また遊びに来てください。じゃあねー。バイバーイ。